ヤガチャガチャンネル。ああやったーよっ。あれだね、随分良心的なところに光を出てくれたね。助かりました。まあ大した数字じゃねえんだけど、でもまあこの何なんたれ続けるもの、あいつも動き出すとそんな感じなの。やばいじゃん。え、やばいじゃん。攻撃パターン見ていい？おい。あー、ちょっと倒すの非現実かな。そのパターンにはまってくれるんだったら倒せちゃうかもしれないんだけど、はまってる？もしやあなたパターンにはまってる？よいしょ。投げ払い。おお、生きてんだわ。でさすがにここは2回にしといて、いや1回にしといて、はい、だそれが来ればラッキーパターンだけど、さっきのあの横にビュンビュンが来ちゃうと2回避けないといけないから現実的じゃなくなっちゃうね。でも HP 半分削ったよ。あれれ、それあれれ、もしかしてヤガミンやっちゃう？はい、これはなんか見かけ倒しか。はい、あと2回お前それ選んだら死ぬよ。はい、大丈夫？3回かな、あと2回。チョイス。まあいいです。はい、終わりますが大丈夫ですか。はい、なんか知らんけど倒したわ。ビクトリー。そんなもん？え？あ、そういうことか。それによって溶岩が引いて道が生まれるのか。なるほど、それもあるから雑魚かったのね。だってソウルすらくれないもんね。雑魚だけなら私も雑魚ケチ野郎ですよ。多重苦ですよそんなもん。でこの先はこれしかないでしょ。さっきはゆっくりと探索もできなかったもんね。おー、でもこれ、あー、さすがにこの高さは無理か。だし機関の方でくれたからここは楽していいかな。あ、来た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 、2万あるわ。やったね。さてレベルアップ、どうしようかな。でもな、なんかもうここまで来たら多分俺持久力お化け作りたがってる気がすんだよな。でも持久力レベル2上げて1メモリか、大したことはないね。まあただこれで下側に進められるようになったので、この先に何が待ってるかってやっていきましょう。いやいやいや、もうちょっとなんか図体でかいし苦戦すると思ったんだけど、
思ってた数倍雑魚だったな。さてで溶岩が引いて、ただあそこにいるデーモンさんたちは嫌だよね。あの道は修羅の道よな。一体ずつやらせてくれるならまだしもって感じするけど、で奥にも巨神兵みたいのいるぞ。さあ床すら熱そうだが、これは別に問題ないと。エストビン回復し忘れてんじゃん。んーで、あいつ倒さなきゃいけなそうだね。あいつ倒さなきゃいけなそうですね。まあまあここまで自体はね、来るの自体は別になんてことないからいいっちゃいいと思うんですが、とりあえず先にこれはもらっときますね。はい、2発ですね。はい、あと待ってくださいよ。はいはい、ひとつき。おっと、それは危なそう。さっきのそれくださいよ。あっと、タイミングずらした、間違えた。あー、くっそー、倒せる倒せる。おい、あっと、もっと引っ張れってことか。オッケー、待った。いいよ、あと人たち。あー、遅い。あー、ちょっと遅かった。倒せる、絶対倒せる、絶対倒せる、こんなん。よし、はい、あっと、たまーにちょっとテンパっちゃったかなみたいなタイミングで振っちゃってるから、はい、いいぞ。てい、やりました。あー、しんどかった。さてさて、でもってデーモン遺跡言うてるからね、遺跡なんでしょうな。どう見ても遺跡だね。え、待って、あ、無理です、それは無理です、2体同時はできないです、1人だけ誘わないと無理です。雑魚敵みたいに鎮座してんじゃねえぞ。下から攻めようかな。いいぞ、後ろも向いたじゃねえか、来いよ。一人だけ、一人だけ、
ドガーンじゃないの。下にもなんか出た。あーなるほどね、下に行こうとしたやつヤルマンか。どうしましょう。下の方がまだ楽そう。気持ち悪っ。取ります。ムカデじゃん。キモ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 。どこい。あー待って。なんもわからんよお前。でも下で死んだから、下で死んでしもうたので、あそこから抜けるしかねえんだよな。はい消えた。下にあったやつ全部消えた。純正ルートは下泣きしない。だってさ、あれ2体はきついべ明らかに。だしあの何、あのあそこにいたさ、あのゲジゲジ、あれをさ、要は避けて通ればいいじゃんっていう説あるじゃんね。だから一回また落ちてみて、こちら側からヒュッとさ抜けてしまえば、なんだったらだけど、あ待って、あそこキャンプファイヤーあるじゃん。あぶねえ。ってことはこいつ倒した方がいいんだ。あーれまー、待って、HP 全部使ってでもいいから倒した方がいいんだ。どうしようかな。あいつの HP 見てんだよな。あ、間違えた間違えたのよ。おー、あいつ一回きりの存在かな。やば、だ一回こう、あ、待って、さっきなんで縦でガードできたのに次できなかったんだ。めんどくせえな、どうしようかな。でも一回こうさせて当たってね。うい、狙うなら根元な気がすんだよな。だからちょっと寄ってこうして、えい、あれここアンチでは、ここもしやアンチでは。アンチでした。オッケー。というわけでセーブポイントも見っけちまったし、なんならセーブするし、でここの SW7 か、だからマックスの9までしか行ってないんだな。で、あのゲジゲジ見て倒そうって判断できるのは相当前回で耐性ついてるよ俺。で上にはいらっしゃるじゃない。え、うわー、何お前、何これ。で、うわー、なんかでっかいのいんな。あれ倒すのが今回の目的になりそうな気配だな。あと、え、なになに、お、あのクッパ城のてんでげんでげででんでんの横にいるやつじゃん。どれだけの人に伝わるんだろう今の。とりあえず一体、あーダメでした。じゃあしょうがないからこうして、で、よいしょよいしょ、で、だからこれあれだろ、進むも戻るもってやつだろ。まあこうなると一回進んでみた方がいいんじゃねえのって感じにはなるよね。え、これどうなってんの、なんかあれかな、さっきのやつのちげえのにやられたみたいな設定かな。で、まあお前でんでげんでげででんでんでってでってでで、スーパーマリオブラザーズ3のクッパ城の音楽ってさ最高にかっこいいよね。
よいしょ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 、イエーイ、ブレたお前の負けだぜ。さてお気づきになったか。でも逆に言うとあれ黄色い光通っちゃえばよくねって切ない？てんてけんてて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 、あ待って怖いよ、助けて、やだよ、おわうい、大王の力で封印する、わしゃぱぱらぱぽぽろぽちょん。みんな一回これやったんでしょ、知ってるよ。さあテープチェンジ後なのだが、あれテープチェンジ後だけど、あーそっか、そこのかがり火からだから、あのデカブツをなんとかやらんことにはおそらくあの奥行けんでしょ、バカかー。さあどうしたもんかな。おお、なるほど、なんかいろいろ出てきたぞ。とりあえず人間性取り返さなきゃいけないから一回はこうじゃない、とりあえずね。でポイントはさっき下にもいたから多分だけど、こいつボスキャラじゃねえな。それが分かるだけでもでかくて、やばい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 、とりあえず一回飲んで、さてそうね、変にタックルしてくれる方がまだ楽だわ。5発6発ぐらいか。おっと、とりあえずこいつら邪魔だから消して、はい、当たったか。あー読みづらいな。はい、で、あー遅い、むずいなこいつのパターン読むの。引っ張りおるからさ、ただなんか多分ここら辺のどっかに無敵ゾーンっていうか、そうだよね、認識がずれてるところあるから、こんな感じでいいんじゃない。1200でもこれ倒したとて大王の力で封印されている。大王の力ね、じゃあ次お前やろうや。はいはい、そこ当たんねえべ。まずい、あー高さが合ってくれたぜ、たまたまだね。でヒットバックがたまたまうまいこと入った。でよいしょ、ではい、あー残った。そのすれ違いはもう何回もやってるから飽きてんだわな。でこいつが、勇敢な勇者のソウル、特に何も関係ないってか。でもあっち側にもまだ道はあるのか、それともこれはここまで、ここまで、下にもいるのはわかるんだけど、こうなっちゃうと入れないってことだよねきっと。大王の力で封印されてるだもんな。ここあれなんだけどな、稼ぎポイントとしては多分この上ないぐらい稼げるぞっていういいポイントではあると思う、正直。だってね、この階段往復するだけで3、4000入るでしょ。そっか、お前か。あーっと、待って待って、今回はアンチが、あー待って待って、気持ち悪、ちょっと引く時間くれる？
ありがとな。で、あそこあれか、変に行けもしないのか。でもそれは当たりたくないから、よいしょ。で、あと、おい、やばい、あー、死ぬ？一撃？あー、ダメか。でもこいつ倒す価値、前回で言うと、あれ倒したらかがり火が出たでしょ。だからあいつ倒したら何かしらのものもらえねえかな。ちょっともう一回トライしてみるべ。回収してから死ぬ分にはいいよ。回収してから死ぬ分にはいいよ。食べられた。デーモンの大斧、強そうな名前ではあるけど、強そうだけど、で問題はこいつなんだよな。そうなのよね。あ、バカ。あー、もうダメだ。これレバガチャでいけたりしない？あ、ダメだ。あ、残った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 。おっす、おい、やー、もうダメだよ。え、こいつどうにかできねえのかな。